もし飛行機の窓が四角だったらさ、ちょっと怖くない？地上の窓は平気でも、空の上は圧力が別ゲーなんだよ。カノってさ、力が一気に集まる場所じゃん。四角の方が作りやすいし、景色も広く見えるじゃん。おって思うでしょ。でもね、繰り返しの加圧減圧でカノにひびがじわじわくるのよ。最初は見えないの。ある時バキって。紙でも試してみ。四角の穴は角から破れやすい、丸は広く分散するんだよね。機内はそれの超ハード版。マイフライトが耐久テストみたいなもんだから。角を消す、全部丸める、